皆さんこんにちは、ジュゴンです。ということで今回もウィニングレブン2021の動画を撮っていきたいと思います。はい、ということで今回は本日登場フランスリーグアン投票 FP レムアの比較やっていきたいと思います。はい、ということで今回20人登場ということで、1本の動画にね、作ろうとしたら20分をね超えてしまったので今回2本の動画を分けていきたいと思います。今回パート1ということで紹介するのはこの10名ですね。まあ、ネイマール、ベンエデル、デパイはもちろん若手、ラフォン、レナード・サンテス、カマビンガ、カマラなど、まあ、前作話題になった選手がね多数入っているので、その辺が注目ですよね。特にカマビンガの能力が鬼強いので、要注目な選手だと思います。ガチャが登場する前に動画撮っているので回数おそらく無制限だと思うんですけど、まあ、その辺追うべきなのかにも触れていきたいなと思います。ということでやっていきましょう。はい、まずはネイマールからいきましょう。こちらの選手は週間が PS4 だけかな、出てますね。総合値97と変わってません。今回トップ強化はオフェンスセンスということで93、まあ、前回も週間の時はオフェンスセンスはトップ強化だったんですかね、変わっていません。まあ、決定力が下がったということで、まあ、週間持っている方は週間で十分かなというところです。初あたりなら嬉しいところですね。逆足3-4で後半は6となっています。まあ、ドリブル好きにはたまらない選手ですよね。まあ、足元の高さにウイングとしてはパスも高く得点力もありますね。あとはスピード、セットプレーなど長所の部分がこちらになっていて、まあ、フィジカルとかスタミナが低い、特にフィジカル66ということで、まあ、PS4 だと特に厳しいかもしれないのでその辺使用感なんかはチェックしてください。まあ、逆足が3-4だったりとか後半6、スキルもダブルタッチ持っていないんですけど特殊ダブルタッチはできるので、そこはご安心ください。まあ、適正で CMF なんかもできるところがいいところです。まあ、所属がPSG、パリ・サンジェルマンということもあってライブアップデートは期待できる選手だと思います。まあ、ネイマール好きの方、ドリブル好きの方はここ取りたいですね。はい、続いてベンエデルいきましょう。こちらも週間出てるのでそちらとの比較、総合値1上がり95です。今回オフェンスセンストップ強化ということで4上がって97、あとの項目も、まあ、半分くらいが1上がり、前回は週間ということでそちらでトップ強化だったところが下がったという形です。逆足こちらもいいですね。4-3で後半は7ですね。言わずと知れたスパサブラインブレーカーですね。得点力の高さ、足元も軒並み95へ、今回フィジカル80に乗っているのもいいところだと思います。スピードも比較的高く、これにスーパーサブの効果が発動するので、かなり強いと見ています。逆足も高く後半7、スキルもダブルタッチ、ミドルシュート、ワンタッチシュート、チェーシングなどスパサブ以外もね素晴らしいスキルついています。あとは OMF なんかでもプレーが可能なユーティリティプレイヤーということでその辺もいいところだと思いますね。はい、こちらの選手を追うかなんですけど、まあ、スパサブラインブレーカー持っていない方はとりあえず追ってみるっていうのはありなんじゃないかなとは思ってます。はい、続いてデパイ行きましょう。デパイは3回目ですね。今回は総合値94とここは変わっていません。トップ強化はキック力ということで、単独で高くなります。あとの能力は、まあ、週間1と並ぶような形が多いですかね。まあ、前回の週間1はパスなんかが強化入っていたので、まあ、強さ的には2番目の強さというところでしょうかね。逆足精度が3で後半は6ですね。万能2列目からの飛び出し持ちということで、まあ、キック力が唯一95を超える数値になっています。まあ、得点力、足元、パス、スピード、フィジカルが85から95へとレベルが高いですよね。特にフィジカルが87と高めなのもポイントだと思います。適正の広さもいいですし、まあ、スキルも良し、後半が6、ライブアップデートも比較的乗りやすい選手なので、まあ、2列目からの飛び出しあまり持っていない方は狙っていきたいですし、割とコンスタントにねライブアップデートや調子も良くなりそうなので、始めたばかりであまり選手揃ってないという方はこの選手ありなんじゃないかなと思います。はい、続いてコシェルに行きましょう。初 FP 化ですね。総合値4上がり91です。今回トップ強化はボールダッシュということで6上がって96、後の項目2-3上がり、逆足両方とも2で後半は4ですね。こちら35歳のベテランセンターバックですね。まあ、前作も確か投票 FP で登場してますが、まあ、ディフェンスの能力の高さ、空中戦にも強いセンターバック、スピードが速いタイプではないのと、あとスタミナ84、ここが低めなので、そこは注意したいのと、後半4という、まあ、不安な部分もあるのでそこだけ注意してください。まあ、フランスリーグのマッチデーに参加する方などは狙いたいところですかね。スキルマンマーク、インターセプト、あとは右サイドバックの薄い適性なんかもあるので、まあ、起用の幅は広いんですけど、ガチスカ級かと言われるとそうでもなさそうなので、好きな選手という方は狙っていきたい選手なのかなというところですね。はい、続いてドルベア行きましょう。こちらも初 FP 化、総合値6上がり、素晴らしいですね。94まで伸びます。今回ボルコントップ強化ということで8上がって89、後の項目3から5上がりと強化幅はやはり大きめになっています。逆足両方とも2で後半は5ですね。こちら長身ラインブレーカーということで、まずはフィジカルが93あるラインブレーカーということで、ラインブレーカーの中でもかなり珍しいタイプですね。しっかりボールをキープしてくれるフォワードがいるっていうのはありがたいですね。
得点力、足元なんかも高くてスピードもあるラインブレーカー、適正に OMF があったりとか、あとはスキルにワンパ持っているということで、ワンパ持ちのラインブレーカーかなり希少だと思います。他はシュート系中心に9つということで、追加してください枠あるので、まあ、スパサブ、ダブルタッチ、チェーシング、このあたりが追加できると嬉しいですかね。まあ、狙う方はもしかすると少ないかもしれないですけど、期待できるラインブレーカーなと思うので、コインに余裕があるという方は狙いたいところかなという感じですね。はい、続いてゴールキーパーラフォン行きましょう。こちらも初 FP 化、総合値4上がり93です。今回トップ強化は GK センスということで、6上がって99のカンストですね。あとの項目も2から4上がりと、強化幅はまずまずというところです。逆足両方とも2で、コンアンは5ですね。若手ゴールキーパーということで、コンアン5の不安はあるんですけど、まあ、ライブアップデートでカバーしていただいて、まあ、ゴールキーパー能力でいうとカンストが2つ、クリアリングが94と少し低めなんですけど、ジャンプ96だとか、まあ、90超えの項目がゴールキーパー能力以外にもあって、あとはスキル3つと優秀ですね。低弾道パント、GK ロングスロー、PK ストッパーということで、ここも優秀ですし、まあ、育てておく価値あるゴールキーパーかな。身長193の大型ゴールキーパーということで、身長の不安もなだそうです。まあ、大型ゴールキーパー持っていない方だとか、あとは攻撃的 GK を好んでいるという方は狙ってもいいゴールキーパーかなと思います。はい、続いてレナート・サンチェス行きましょう。こちらも初 FP 化、総合値5上がり93です。今回トップ強化はグランダーパスということで、6上がって88、あとの項目は3から4上がりですね。まあ、コンアン上げてよ、ボックス2ボックスって毎回一番思ってますけど、コンアン4とね、不安な部分ではあるんですけど、前作使っていて 1-2 の使用感だったので、まあ、今作もね、強いんじゃないかなと思ってるんですが、まあ、能力はバランスよく足元パスあるかと思ったら、スピード、フィジカル、スタミナなんかもあって、ディフェンスと能力もしっかり高い、平均的に能力の高い万能タイプのボックス2ボックスですね。スキルは8つ、ダブルタッチ、コンカー、ワンパス、スルーパスなどがついています。まあ、自分は前作インターセプトを追加して使っていたんですけど、まあ、ぜひ今回はスパサブなんかをねつけたいなと思っている選手です。コアン4だから毛嫌いしているという方もいるかもしれませんが、コインに余裕があれば使用感はかなりいいと思うので、ぜひ引いてほしいなとは思います。はい、続いてアンディ・ドゥロール行きましょう。こちらも初 FP 化、総合値3上がり91です。今回ヘディングトップ強化ということで、5上がって89、あとの項目は強化幅ちょっと微妙なんでしょうか。まあ1上がりもちょっとありますね。逆足精度が3、コアンは6ですね。キック力が唯一の95を超えてくる項目。まあ、こちらもラインブレーカーで、フィジカルが高めの選手ですね。まあ、他能力で言うと得点力、パス、足元、スピード。ここはもう一声あればというところなので、まあ、ガチスカ級ではないかなというところです。まあ、先ほど紹介したドルベアがね、万能すぎてこの評価になってしまいますかね。まあ、スキル枠埋まっているんですけど、シュート系中心に10個ついています。まあ、こちらはマッチデー用だとかオンチャレ用のエースとしてはかなり適任だと思う選手です。はい、続いてカマビンガ行きましょう。来ました、初 FP 化ですね。前作話題になったアンカーです。こちらの選手、総合値5上がり97です。今回トップ強化はグランダーパスということで、6上がって96、あとの項目も3から5上がりと、強化幅はやはり大きめになりました。逆足両方とも2で、コアは5ですね。まあ、アンカー屈指のバランス能力ということで、まあ、上限58とね、高すぎる18歳アンカーなんですけど、足元の高さはバルセロナのブスケツ並みに高いですし、かつディフェンスの能力、スタミナ、フィジカル、ディフェンスの能力と超レベルが高いアンカーですね。スキルも言うことなしということで、今回の動画で紹介した選手で唯一のスキル追加がされています。今回スルーパスの追加があったということで、ワンパススルーパスも揃いましたし、あとはインターセプトなど7つがついています。まだ追加できる枠残しているので、マンマーク、アクロバティッククリア、この辺がいいですかね。まあ、このガチャの中でも一番追ってほしい、取ってほしい選手だなと思うので、まあ、コインを使う価値のある超優秀なアンカーですね。まあ、コンアンが5ということで、そこだけ不安な部分ではあるんですけど、ライブアップデートなんかには期待したいところですかね。はい、ということで今回の動画最後、ブバカルカマラ行きましょう。こちらは CS 出てるので、そちらとの比較、 PS4 だけですかね。総合値はマイナス1の93ですね。トップ強化はアグレッシブネスということで、前回トップ強化だったディフェンスセンスが下がったという形です。まあ、特に乗り換えるほどではないですし、まあ、どちらかというと前回の方が良かったかなというところです。逆足精度が3で、コンアンは6ですね。こちら何でもこなすセンターバックで、足元やパスの高さはベッケンバウアー、アラバクラスですし、あとはスピードよし、フィジカルよし、ディフェンスの能力よしと。で、コアンも6あって、スキルマンマーク、インターセプト、プラスアクロバティッククリアとか、パススキルなんかもあるところも良いところです。まあ、センターバックとしてはフィジカル87だったりとか、身長も少し低めなので、まあ、両サイドバックだとか、あとは中盤起用ですね。この辺もできるということで、幅広い適性が重宝しそうな選手だと思います。まあ、この選手、オウカは間違いなく強いんですけど、リオンのデナイエルにタイプが結構似ているので、まあ、持っている方は無理しなくてもいいかなと思いました。まあ、ユーティリティ性の高い選手ということで、まあ、そういう選手を多く持っていたいという方は狙いたい選手の一人だと思います。
はい、ということで今回はここまでです。パート2の動画もね、よろしくお願いいたします。まあ、今回紹介した中で言うと鳥谷選手、まあ、3人ピックアップするのであればカマビンガ、レナト・サンチェス、ドルベアかな。個人的にはこの3人がかなりね欲しいなと思った選手ですね。まあ、ネイマールなんかは週刊なんかでも来そうですし、またクラセレもねいずれ出てくると思うので、まあ、コインに余裕がないという方はここら辺はスルーして、まあ、カマビンガとかレナト・サンチェス、ドルベア、この辺りを取ってほしいなとは思いましたね。こちらのチャンネルではこのような FP ガチャのレバーの紹介なんかもやっているので、チャンネル登録まだの方はよければチャンネル登録よろしくお願いします。ということで今回の動画はここまでです。ご視聴ありがとうございました。